こんにちは、成田工務店です。札幌市内、札幌市近郊でドアクローザーやフロアヒンジの交換は成田工務店までお問い合わせください。例えば今ついているのと全く同じものがないよっていう場合でも、別のもので、代わりに交換することもできますので、とにかく調子が悪くなれば連絡いただければ、まずは見に行って合うものを探します。概要欄と説明欄に連絡先載っています。よろしくお願いします。